手がこの手だけで、この手だけで不安だったら、不安、それでこういうところになる。このままくるりんこんとこうやってやるとこ、手はそこに置いといて、足がこの呼吸法でもそうなんだけど、こうギューってこう突っ込んでいかないで、ぶつかったところで、ここまではぶつかるんだけど、ぶつかったらこっちこうね、やってるでしょ、大人に。これもぶつかったらこっちからこう出て、そして自分は出ていくんだけど、出ていきながらここはそんな動かさないで、自分がそのまま通り越してこういうふうに、手がこういうふうに垂れてる感じ、こう来てこっち来て、この手は下げ続ける、正中線で下げ続けながらこっちへ自分の足はこっち抜けてくるんですね。こうやりながらこっちから向こうへ回す。こう来て、こっちへ、こう。だからここは動いてないんだけど、一番動いてるのは自分なんだけど。今はこう来てさ、こう一挙みたいにこう、ね、このテンションかかってるから、ほら離れてももっと持たなくていいって言ったわけ。そしてテンションこっち来てるから、このまま入ってきて、ここまではテンションかかってるから、だからこういうふうにできたっていうことだから、あんまりこうやって逃げちゃ嫌だからって持っちゃうと、これ止まっちゃうから、だから彼がこっちを押してきてくれるんだから、こうやって押してきてるんだから、テンションかかって。そしてこのままこういうふうに正中線の前でこれだったんだよ。でこれは下からこれだったんだよ。でこういうふうにやるとこっちへ出してるの、こういうふうに来てるの、そうそう、川がこういうふうに回ってきて、こういうふうに川でやるの、これを上から押したんじゃないの、こういうふうに見せる、川を見せる。今度は今こうね、こっちからこうやって、今度はじゃあここでこれこう入るの、そうすると今度この手使えるの、こうなの、今のこのテンション、このテンションが抜けてここに来る、今のテンション、このテンション、このテンション、このテンションがかかってこうなってたんだけど、これこっちのテンションを生かしてこうなってこっちのこういうの、そうするとどうなる？そう下げてくればこうなるよ。でこう持っていってもいいし、今と同じようにやってもいいし、いずれにしても入る位置が今は一挙の形で3回入ってきたんだけど、今度は後ろに入ってきて、後ろに入ってきて追い位置、そしてそうするとこうなってきて、そして分こう分これ右に入る。ここからパッとここに入って、こうなったから、そしてもう入ってみれば、手を振る。それで、この手を、ここに、この手の優先。この手は、受けない。受けちゃうと受けなくなっちゃうから。だから気にしないで、この手が先に、この手はちょっと避けといて、ここね。そういうつもりで入ってみる。パッて入って、全部行く。そうなんです。
れ替わるから、入れ替わっちゃう、入れ替わっちゃう。乗っかってくるの。そういうのを覚えてる。それ本当にポイントだから、他の人誰も言わないでよ。閉じると必ず、例えばこう入ってさ、こっちに来て、この時に技はできないんですよ。この足が出た時は技は何もしてないのか。で、こうなって足出して閉じる時にギューンってこういうふうに乗っかってくるんだよ。必ずこう来て、こう来て、ここは何もしてない。してないんだけど、閉じると、この後ろ足を引きつけるときに、こういうふうに技になる。必ず。こう出たときは何もしてない。閉じるときに技になる。そういうふうにならないと、ダメだ。閉じるときに、閉じるときとか、まとめるときに。一本にまとめるときには、じゃあ今度はさ、こうやってやったら、そのまんま回っちゃうの。そのまんま。今は、このままこう、こうこっちに出てきたんだけど、今度はこのまま、パッて。こう来て、こう切るよね。そしたら、こっち行っちゃうの。このまま、こういうの。こう、こう、回ってきて。で、こう来て、こう入ったら、このまま回っちゃうの。こう来ちゃうの。そうすると、ここに手があるから。そのまま行っちゃうの、そのまま。こう来たら、そのままこっち来たら、こういう。こういう感じ。意識がね。突き抜けていっちゃう。手来るんだけど、気にしないで、受けながら、こういって、こっち。で、こう。で、こう。それで、ポカッ。で、こう。くるりんこ。この手を、こうやってカバーしながら。手つい狙いながら、こういう。で、こう今。そしてじゃあこれ一番じゃあこうしてこう持ち替えて今こっちくるりんこここ来たらここからこう入っちゃうどっか中心するか分かんないここでもいい今度 この辺中心でもいいかもしれないこういうふうに回ってこうやって、こうやって、こうに、この辺、今度前足が中心だな、今な、感じが。こうやって、この足中心に。こういう感じ。こうやって、抜けたら、この足中心、自分の前はここだから、足が入ってないから。ここ。今、いろんなやり方。バーッてきて、こう来たらここに入ってくる。押したり、それでまっすぐ、正直ですね。抜けて、さこれ。こう来たらここに入ってくる。で、手が。